すみません、お会計です。はい、お願いします。カラカラ。ちょっとどいてあげてね。いいですか。ちょっともうちょっと触ってあげてね。それではカッティング。レディ。はい、コーナーハンド。コーナーね。はい。ビーフソース、ビター、スイーツ、ね、チキチオフバー。3匹、はい、500円。こんな量さあるか。最初はグーできますから。よろしか。最初はグー、じゃんけんほい。パーの方だけ、パーの方だけ、チーの方を下ろしてください。パーの方。いきます。最初はグー。